ください。風鈴です。風鈴は日本の夏の風物詩になっています。じゃあ、じゃらじゃら始めましょう。で、願掛け風鈴に願掛けをしました。願掛けっていうのはお願い事をすることです。あさこと浜子のクエインドネシアが皆さんに見ていただけるように願掛けをしました。インドネシアに行けますようにと書いてあります。だんだん富士山に見えてきました。風鈴の赤富士です。
赤い富士山という意味です。蕎麦をいただきます。美味しそうですね。今からいただきます。